ビエカライのリゼンツハーミットタイムにようこそ。答えはあなたの中にある。リエカナイがお送りするハーミットタイムにようこそ。では皆さんから寄せられたお悩みに対する自分なりの答えを導き出すサポートをさせていただきつつ、リエの話も聞いてくれよというギブアンドテイク番組となっております。お楽しみください。いやー、ちょっと今お腹空いてんすけど、米を炊いてて、まだ炊けるまでだいぶあるんでラジオ撮っていますこの情報が必要かどうか全然わかんないんだけど、いやなんかね、最近パンばっかり食べてて、それでよかったんだけど、今朝起きたらなんかまた胃が痛えなと思って、なんか玄米食いてえと思ったんだけど、もう冷凍してあるやつも全然なくて、しょうがないから炊いてるんだけど、あと40分待つのか暇だなと思って、ただ待つのも時間が無駄だなと思って、よしラジオ撮ろうと思って録音しています。いやなんかね、炊飯器がね、無印のやつ、もう十何年前に買ったんだろうみたいな、なんか冷蔵庫と、当時冷蔵庫とレンジと3点セットで買ったやつなんだけど、もうレンジはだいぶ前にダメになっちゃって変えたんだけど、冷蔵庫と炊飯器はまだ使ってて、あの炊飯器はね、玄米も炊けるんだけど、70分ぐらいかかるのと、まあ、一度に2合しか炊けないっていうのがあって、ちょなかなかね、ストックがもっと大量に炊いて大量にストックできておければいいのになと思うんだけど、まあ、ただ白米はもう家じゃ炊かないし食べないんだけど、でも白米を炊けない炊飯器みたいな、そう、白米を炊けるという選択肢は捨てたくないみたいな、だからなんかベストな炊飯器ねえかなって、まあ何気に思ってたりするんだけど、なんかおすすめがあったら教えてください何の話、今日はね、まあタイトルにもあるからもう皆さんお分かりかと思うんだけど、モブサイコ100というアニメについて語りたい。いやこの前ね、YouTube かなのコメントで、動画だったかコミュニティ投稿だったかちょっと忘れたけど、コメントで、リーさんと見てるドラマとかアニメがだいぶ被ってるんで、ぜひモブサイコ100をおすすめさせてくださいみたいなコメントを見て、マジかと思ってちょっとチェックはしていたんだけど、その配信サイトで見て、そのサムネを見た時に、この絵大丈夫かっていうのがちょっと第一印象だったんだけど、この絵柄でアニメを作って画面が持つのかっていうのが第一印象で、すごい失礼な第一印象だったなと思うんだけど、いやもうドハマリしてまして、久しぶりのクリティカルヒット、とても良い、本当におすすめしてくださってありがとうございますなんですけど、原作はもう終わってるのかな、ちょっとその辺調べなかったから分かんないんだけど、作中にあのガラケーが出てくるんで、もしかしたら結構前に連載していたものなのかもしれないんだけど、モブサイコ100、ご存知ない方のために今、アニメがね、今シーズン3を、リアルタイムでやっておる最中で、だから私はアマプラなんだけど、シーズン2までが上がってて、でシーズン3も、公開されたものから随時アップみたいな感じで上がっておりますんで、ぜひチェックしてほしいんですけど、物語のあらすじとしては、主人公が影山茂雄くんだっけなっていうんだけど、もうモブって呼ばれててもう見た目完全にモブキャラなんだけど主人公みたいな子で、実は超能力が使えるみたいな、で霊源新たかっていう本当にいい加減な詐欺師をまあひょんなことでその人を師匠と仰ぐようになり、その人が営む、霊とか相談所っていうエセ事務所にバイトとして勤める時給300円でみたいなでその霊源新たかって人が本当にいい加減なんだけど、詐欺師だし、もう本当に口八丁でもう口から出まかせばっか言って、もうのらりくらりやってきたみたいな人で、アニメシーズン1の第1話だけ見ると本当にイライラする
人生適当に生きてんなこいつみたいな人間で、本当に礼儀あらたかの中の人が、ジョジョの岸辺露伴の中の人と同じ中の人じゃなかったら見るのやめてたぞってぐらい、なんかちょっとイラつくキャラだったんだが、よくよく見てみると何気にモブに対してはちゃんと思ってたり、ちゃんと考えてあげてたりするとこもあったりして、まあ、半分ぐらいやっぱりいい加減なこと言ってるんだけど霊能力者の振りしてモブにそれが振りだってバレないようにのらりくらり嘘をついていたりはするんだけど、何気にそのモブが悩んでたりすることにちょっといいこと言ってやったりとかしてたりして、でそれが本当に口が出まがせの時もあるし、何も考えないで言ってる時もあるし、本当にちゃんと言ってあげてる時もあるし本当に不思議なキャラなんだけど、でなんかその二人のギブアンドテイクの関係が何気に成り立ってて、でそのリーゲン・アルタカは、まあ、多分20代後半ぐらいの設定だと思うんだけど、ある時急に仕事を辞めて、その霊とか相談所っていうふざけた名前のなんか霊能事務所みたいなの立ち上げてやってるんだけど、全然霊も見えないし超能力もないし本当に適当なことやってお客さんからお金もらってるみたいな感じなんだけど、でモブはその霊も見えるし、そのお払いもできるから、まあその能力を霊源あるたかに提供してあげている。でそのモブは逆に騙されやすくて、なんかその道端で捕まって変な壺とか売らされそうになってやばい時に、そういう時にモブが師匠を呼び出して、師匠霊源あるたかを呼び出して、もう霊源あるたか詐欺師だから全部そういうの分かるから、あーはいはいっつって適当にあしらってモブ帰るぞっつって脱出させてあげられるみたいな、そのお互いが簡単にできることでお互いにとって難しいことをやってあげられるみたいな、で何気に2人の間には友情があるみたいな、なんかすごく不思議な関係性も見てて面白くて、であとはその霊能力を使ったバトルとかも出てきはするんだけど、でそのアニメがねかなり綺麗に作ってて、そのセンスがすごく良い、そのバトルシーンもねとても良いし、よく動いてるし、絵も綺麗だし、その鉛筆の色とタッチにネオンカラー合わせるみたいな、なんかそういうなんか色彩のやり方もすごい好きだし、ちょっと、マジでちょっとクリティカルヒットなんだけどあ、なんか言おうとしたんだけどちょっと忘れた急に迷子になったけど、そうで、オープニングとエンディングもねすごく良くて、オープニングはそのとてもネオンカラーとかサイケな感じでも、さっきも言ったようにその鉛筆と組み合わせた感じも出してたりするし、でそのもう色彩の暴力かみたいな、そのオープニングの後エンディング、あこれシーズン1の話なんだけど、エンディングはなんていうのかな、モノクロなんだけど、指に黒い絵の具つけてガラスの上に描いた絵が動いてるみたいな、そういう感じのエンディングで、そこでバランスも取ってたりする感じがすごく良いって感じもするし、はぁ、あ、そうそう、そのバトルシーンもね、すごく良くて、ちょっと呪術廻戦にはね、見習ってほしいなっていうぐらい、とてもいい。すごくセンスのいい人たちがやってるなと思うよ。呪術廻戦はね、いいんだけど、バトルシーンがね、あんまり上手じゃないって私は思ってて。いや、お前できるんかいって言われたらできないんだけど、ちょっとその奥行きのある表現が苦手なような気がする、私は見てて。まあ、映画見てないからわかんないけど、だから、じゃアニメの次のシーズンはちょっと頑張ってほしいなと思ってる。だけど、モブサイコ100とてもいい、とてもいいですね。アニメとしてのクオリティも高いし、話も面白いし、キャラがとてもいいから、とても見てて面白いあと花澤くんって子がいて、途中から、どうしたのっていう髪型になるとこもすごく面白くて、なんかトウモロコシがつぶつぶじゃなくてふさふさだったらきっとこういう感じなんだろうなみたいなのを頭に乗っけてるみたいな、バンクシアかみたいな頭途中からし出すのがすごい面白いと、あ、そう、私の推しはね、エクボですエクボっていうのはもともと上級の悪霊なんだけど、ひょんなことでモブに
取り付く、取り付くっつってもモブがよっぽど気失ったり弱ったりしないと中に入れないほどモブは強いからあれなんだけどモブにつきまとって、まあ後にレーゲンあなたかと、まあ、いい関係を築くことになってるような気がするエクボ。今シーズン3ちょっと喧嘩してるからエクボとあれなんだけど、エクボはねすごいいいんですよ。なんか通常体はね、あの緑色の火の玉で、きっと桜桃子さんが顔を描き込むとこういう顔になるんだろうなみたいな、なんかそういう顔をしているエクボはねすごくいいです。好きあらばモブを乗っ取ろうとしているんだけど、そうだからレイゲンアルタカと同じようにエクボもモブを利用しようとしているし、そう口では言ってるけどなんだかんだモブのことちゃんと考えてあげたりしつつあるみたいな、なんかそういうとこはまだ可愛かったりして推しですあ、いやもう抑えことでもいい、今ねハマっておりますシーズン3、はあ、一気見できるかと思ったけど今ちょうどやってたんで皆さんもよかったら見てみてください。ということでもう皆さんもうすうすお分かりかと思いますが、曲いきますが、シーズン1のオープニングの歌にしようかな。モブクワイアっていうグループはやっているらしいんだけど、このモブサイコ100のために作られたグループらしくて、まあ道理であの歌詞が、まあ、まんまモブサイコを意識してるなっていう感じで、後ろの方でねずっとあの1から100まで数えてるってそのモブの感情のあらゆる感情の指数が100になるといろいろ爆発するっていうのがそのアニメのテーマでもあるから、あ99まで数えてるんですねっていう歌なんだけど、これ流そうと思います。ではモブクワイアで99。なかなかかっこよいよね。ぜひこれもあのアニメーション付きでご覧いただければと思います。てか今気づいたんだけど、何気に今回ハーミットタイムにようこそボリューム10でございます。10回目、プチ節目みたいな感じになっているけど、皆さんありがとうございます。もう趣味みたいになってるから今後も地道に続けてまいろうと思っておる所存、お付き合いいただければ幸いでございます。ということで今回のお悩みいかがと思います。美穂さんからのお便り、お寄せいただきありがとうございます。彼氏や生涯のパートナーが欲しいという気持ちと、いやめんどくせえ一人で自由に暮らしたいという気持ちが両方あって、どっちにも腹をくくれません。何かいいアイデアがあれば聞きたいです。ハート。20代で離婚し、もうすぐ子育てが終わりそうな40代です。大学生くらいの頃が一番自分らしかったなぁと思っていて、青春時代が忘れられない、第二病です。過去勝手に名付けました。リーさんお体お大事に、自分を一番大切に、ハート。ありがとうございます。ってことなんですけど、いいねー。もう子育て終わって、もうフリーダム、フリーダムナウ。一番なんか楽しそうな時期っていう感じがしてるけど。私これ思うのですが私もすごくなんか共感するからよくわかる気がするんだけど、彼氏やパートナー欲しいけど一人で暮らしたいって言ってるけど、別に一緒に住まなくてもよくねっていうのがちょっとあって、生涯のパートナーってことはなんだろうな、大雑把に言うと再婚を視野に入れているってことなのかな、まあ必ずしもじゃないけどってことだと思うんですけど、別に結婚は再婚するしないはどっちでもいいけど、再婚したとしてもそう別居婚とかでもよくねえかみたいな逆に籍を入れずに一緒に住むとかでもいいと思うけど、もうなんかそうだな、どっから話せばいいかな。今後もっともっと結婚もそうだしパートナーシップもどんどん自由になっていくのではないかなって私はなんとなく思ってて、その性の多様化っていうのも今出てきたっていうか多分前からあったけど、ようやくオープンにできるようになってきたみたいな時代なのかなって思うんですけど、だからこそその結婚っていうスタイルも今まで通りじゃなくて全然いいじゃないかみたいな、考え方とか動きも多分出てくると思うから、
結婚したからには女性が名前を変えてで夫婦一緒に住まなければならないみたいなのも、うん、あんまりテンプレートと言えなくなってきそうな予感もするし、だから結婚という形にこだわらなくてもいい、それ何実際に紙書いて役所に出しに行くとかじゃなくても多分いいだろうし、パートナーですと言ったからといって四六時中一緒に時間を過ごさなきゃならないってことでもないと思うんで、別に一緒住まなくてもいいじゃんっていうのが私の結論ではあるんですけど、まあ、だからその今後っていうか、その美穂さんが思っていることに賛同してくれる人を見つければいいんじゃないかなっていうか、パートナーを欲しいけども自分の時間も大事っていうか、パートナーを欲しいけど自分の正義は持っていて、相手に絶対に干渉されない時間と場所をベースにしたいみたいな、まあ、そう思っている人も多分いると思うし、かといってそのなんだろう、一人でいたい理由がその女性や男性を特化控えしたいっていうわけじゃなく、自分の場所は必要だけどパートナーも欲しいみたいな、なんかそういう人、そういう考え方なのかな美穂さんはと思うんだけども、そうであれば、まあ、そうじゃなかったらそうじゃない人を見つければいいと思うけど、その自分の考え方に合う人を単純に見つければいいのかなみたいな、まあ、あのそこだけ考えるとハードル高いのではって思いそうなものだけど、多分いると思うんだよな、うん、そういうのが縁ってやつだし、なんか不思議とそういうなんだろうな、自分がそうありたい、自分の正義を持っていたいとか、自分の自由っていうのを自分の基盤にしたいみたいな気持ちを持って、自分がそのように動いて暮らして行動していれば、おそらくそういう波動みたいなものに呼応するような人が引き寄せられてくるのではないかなって思うから、まあだから最初はパートナー欲しいって焼きになるよりも、自分のそういうスタイルを確立する方を先にしとけばなんか大丈夫なような気はするけど、まあもちろんいい人と出会ったらそれはそれでいいと思うんだけど、あなんか思いのほかあっけなく出会っちゃったみたいなこともあるかもしれないけど、そんな感じです全然まとわらなかったけど、別にその今までのテンプレのスタイルじゃなくてもいいじゃんっていうのが私の思うところです、参考になれば。ということで、じゃあ美穂さんの、リクエスト曲いいかと思います。久しぶりに入江さんのおすすめじゃないやつで、ちょっとご紹介するのもドキワクなのだが、じゃあリクエスト曲いこうと思います。フラワーカンパニーズで元少年の歌。はい、そんなわけでハーミットタイムにようこそボリューム10、ちょっと今回短めだったかもしれないんですけど、まあたまにはこんなこともあっていいんじゃないかと思います。いやー腹減ってきたわ。オムライスを作ろうと思います。はあ、オムライス豆入れて作ろう、金時豆、あと玉ねぎみじん切りにして入れて、で冷凍のしめじとかあるからそれも入れて、卵を半熟にグリグリして上にファッて乗せたやつ食べる。金時豆、レッドキドニービーンズってやつ、あれよく缶とかパックに入って売ってると思うんですけど、私あれよくオムライスに肉の代わりに入れて作ったりするんですけど、あの豆って汁と一緒に入ってるじゃないですか。汁っていうとなんか聞こえが悪いけど汁、ひよこ豆とかもそうだけど、だいたいその缶とかパックに汁ごと入ってて、で私いつもその缶とかパックとか開けたらジップロックのタッパーにガバッて開けるんだけど、そう汁をいつもスープ代わりにするんだけど、これ分かる人いる？特にオムライスをするときによくやるんだけど、
汁をそのスープ用のカップにとろーって開けて、それをレンジで牛乳モードでチンして飲む。いや、結構美味しいんだよ。これやってる人いるのかな？なんかちょっといい、喋ってるだけで。ちょっとピンボクさってちょっと恥ずかしいんだけど。いや、あの汁美味しいのよ。豆味で。だいたい金時豆って食塩も入ってないやつが多いんだけど、ちゃんと豆豆した味がして、すごい美味しいね。塩入れなくても絶対美味しくて。牛乳モードでレンジで温めて、ちょっと胡椒を振って、ガリガリって振って飲むみたいな。美味しいんで、やったことない人ぜひやってみてください。マジで何の話？さっき玄米さん炊けた音がしたんで、オムライス作って食べに行こうと思います。 じゃあ今回もハーミッドタイムにようこそ。最後までお聞きいただきありがとうございます。じゃあ次回のエピソードでお会いしましょう。バイバーイ。